べてもしゃあねえべ。そしたくれたきっとトイレ。やべれべてもしゃあねえべ。そしたくれたきっとトイレ。やべれべてもしゃあねえべ。そしたくれたきっとトイレ。やべれべてもしゃあねえべ。そんなことかやっと。やっけ。やっべ。やるしかねえべ。そんすべ。そんな記憶あっけ。あっちあっと。なんじゃやるしかねえわ生きる。はい、始まりました。カモユーザーの優しい独り言、皆さんこんばんは。こんばんは。すげえ音でけ。なんか振り切れてる。すげえ音でけ。振り切れてるよ。これね、今日はね。どうしたの？あの、なんとね。はい、今日はどうしたんですか？これね、うん、みんなのカメラのここら辺に、ほっこり黒いのが見えてると思うんだけど。本当だ。あのね、マイク、そう、コンデンサーマイクっていうのを買ってみたんですよ。はいはい。あ、これ見たことない、ね、これね、ないでしょ。ないない。あのね、大丈夫、振り切れてるよこれ。大丈夫大丈夫、うん、聞いてみて。何これ。あ、すっげえ綺麗に撮れてる。すげえ綺麗に撮れてるでしょ。何これ。買っちゃいました。はい、まあ、そんなわけでですね、はいはいはい、3月2回目の放送は、これカモンスタジオなんですよ。え？いつものカモンスタジオなんですか、これ。これ何、ね、建て替えたの？建て替えしてるんですよ今。何、居酒屋か？というのは冗談で、居酒屋これ。もうね、あの、皆さんにはもう前からお知らせしてましたが、はいはい、なんだい、あの、うん、今自分の、あ の, どうしたの、番組のジングルが流れっぱなしだったことに今気づいた。ずっとこうなってるね。そうそうそう、うん、まあ、そんなわけで今日はなんと、うん、那須 で, ナスでこの海のないね、おうおう、栃木県で海なし県、うん、なんと柿小屋があると。柿小屋があるという、ね、柿小屋、噂を聞きまして、はいはい、うん、先日僕来たんですよ、家族と。あら、そしたらあまりにもうまくて、うん、これちょっと生放送やらせてくれということでお願いしましてですね。ところそしたらば、そう、なんと心よく引き受けてくれたくれまして、ここね、那須ガーデンアウトレットラインにあります。これアウトレットですからね。そう、ここアウトレットですからね。那須ガーデンアウトレット、柿小屋網本さん、はい、網本さん、はい、はい、から、生放送ということでお送りしております。ね、楽しいね。楽しいよね。楽しいね。あの、普段ね、真っ暗なね、スタジオから放送してますから、ね、それが、そう、今日はね、ちょっとね、うん、飛び出して、はい、那須ガーデンアウトレットね、うん、放送するの結構ね、うん、あれいるの、ハードル高いんですよ。そうなの？そう、ハードル高いんだけど、うん、ここほら、ガーデンアウトレット映んねえじゃん。あー、ガーデンアウトレット映るだけで結構問題らしいんですよ。はいはいはい、だけど、うん、そう、ここ映らないから、うん、いいの、OK。もう多分店長さんが OK してくれたんで大丈夫だと思います。うん、さっきちょろっと歩ってきたけど、もう本当暗いね。うん、もうだ、8時で終わってるから、ね。何もやってないんだもんね。8時までだよね、確かね。平日は7時までだよね。あ、そうなの？そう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 。もうじゃあ随分前に終わってるじゃないですか。終わってる終わってる。まあ、そんなわけでね、今日ちょっとね、うん、チャットも開けるようにしてあるんで、本当、皆さんね、ぜひね、チャットでも会話していただければ。あ、随所さん、こんばんはっす。羨ましい。はい、ありがとうございます、ね。本当だね、羨ましいってことで、これから、うんうん、本当羨ましくなるからね。まあ、そんなわけで、なんだい、ここがどんな場所かって俺らよくわかんねえじゃん。まあ確かにね、うん、だから、もう それなら今日は店長を呼んじゃおうと。早いね、早速。早くないよ。早速呼ぶ？そう、もう呼んじゃうよ。おう、じゃあ、それじゃあ、ここ柿小屋網本さんの店長さん、はい、名前言っていいですか？はい、田野さんに、一緒にお話に加わっていただきたいと思います。普通に後ろから、どうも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 、こんばんは。じゃあ真ん中から失礼します。まあ、そんなわけでこちら、自己紹介どうぞ。どうぞ。田野と申します。はいはい、田野さん、よろしくお願いします。先日はごちそうさまでした。いい、ありがとうございました。いや、美味しかったですね。ご馳走します。はい、ありがとうございます。まあまあね、あの、いろいろ話をまずね、あ、はい、なんで写真撮ってんだよ。え、はい、チーズ、ありがとうございます。はい、まあね、ここ、まあ、まずね、俺聞きたいのは、なぜこの那須ガーデンアウトレット内で、はい、柿小屋が立ち上がったのかという、いやいやところを聞きたいんですよ。はい、はい、うん、やはり、はい、去年、はい、私この柿と出会いまして、うん、はい、これからね、ちょっと説明しなきゃいけないですけどね、説明しなきゃいけないんですが、はい、こちらの柿を、はい、ぜひ栃木県の皆様にというところで、はい、まあ、場所がここしかなかった
ったっていう。ここしかなかった。いやなるほど。いやいやいや逆に言うと。そう、はい。そんな、じゃあ場所ここしかないからじゃあここでやるかみたいな。いやいやいや、もう恐れ多いんですが。これでも全然 OK だったんですか、このかき声 やらせてって言ったら。まあ、いろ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 ありましたよね、多分ね、はいはい、ありました。僕もなんかいろいろここで撮影しようとすると、はい、いろいろあったんですよ、実は。そうだから結構ね、お店やるだけでも結構いろいろあるんですよね。ハードル高いんですよ。高いですね、はい、これなんかすごい音してるの、あれ車の音でなんか走ってる、あ、車の音か、なんか急になんか雑音がすげえ入るようになったんだけど、マイクのさ、感度がいいんじゃないの、良すぎるのかな、ね、だから大丈夫かな、まあ、大丈夫じゃない、なんかざわざわ言ってるんだけどね、うん、あ、ワッキーさんも入ってきた。こんばんなっす。こんばんなっす。あ、随所さんが、はい、田野さんこんばんなっすって言ってます。こんばんなっす。これなんだろう。こういう雑音が入ってる。車の音とかじゃない、なんか向こうから雑音が来てるから。車じゃなさそうなんだ。何雑音、なんだろう。え、なんかみんな雑音聞こえない、大丈夫かな、なんか呪われてないですか。いやいやいや。なんだ、大丈夫かな、ざわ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 言ってるの、向こうの方かな、ざわざわしてる、工事してました、あ、工事してる、道路工事、あ、これこれ一挙目と工事、これこれおかしくない、この音おかしくない、これこれ放送中だけど、あ、いつもこんな感じなんですよ、放送。あ、なんかそわってしてるね、なんかざわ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 言ってるね。なんだろうこれ、これか、あれじゃないの、何炎かな、ボリューム、あ、ボリュームでかすぎてなんか入る、これここに行ってもな、なんだろうな、まあいいか、いいよ、食べられればいいんじゃん、なんか悔しいな。そういうとこあるんだよね。あ、そう、俺そういうとこあるんですよ。なんかあのディテールにこだわるみたいな。ディテールにこだわるってところあるんで。ライブでも音響やっていただきますからね。あのね、なんかね、雑音がすげえ嫌なんだけど。聞いてる方はどんなの、雑音聞こえるってみんな。ああ、そうなんだ。確かに聞こえるって言ってる。大丈夫かな。変わらずザザザ。これさ、しゃあねえからマイク変えるか。いや、なんかすげえ悔しい、これ。じゃあちょっとマイクの調整するで音をちょっと今から。これなんか悔しいね。せっかく買ったのに。テストしてないからじゃん。テストしてないからかな。じゃあいつものマイクにじゃあ変えますか。あ、そう。一回音切るね、みんなね。じゃあ、はい、戻りましょう。はい、あ、大丈夫、戻った、クリアになりました。戻りました。なんだろう、どう、ファンタム電源の電圧かな、なん、どうなんだろうね、ね、後で、今度多分みんな聞こえてると思うよ。聞こえてる、はあ、はあ、はいはい、聞こえてますよ、大丈夫です、せっかく買ったのに、はい、まあそんなわけではい、はい、話がねぶっ飛びましたが、やる場所がなくてここになったという話から、はいはい、その出会ったという貴重な牡蠣、はい、はい、なんて牡蠣ですか。こちら愛媛県産未生牡蠣でございます。はい、おー、未生牡蠣。はい。未生牡蠣。はい。聞いたことないな。写真、ね、写真撮るの。ちょっと。あのね、みんなにね、まず絵を見てもらいたいの。すごいね。初めて見る、俺近くで焼くの。マジで。マジ。じゃーん。これが愛媛県産未生牡蠣という牡蠣でございます。いい絵ですか、これ。はい。どうですか、大丈夫ですか。完璧ですね。はい。こんな感じです。ボレボレしちゃいます。ジージー言ってますね。で、今、まあね、こういう形でね、持ってくるんですよ。はい。で、これ、割とどうなんですか、柿の種類の中では大きさって、
小ぶりですね。小ぶりですよね、はい、やっぱりそうですよね。外見は小ぶりですね。あの実は僕は仙台出身。あ、嘘仙台に住んでただけなんですけど、そうそう。でその時にやっぱりほら震災とかあったじゃないですか、はい、で柿小屋で地元復興みたいなのをすごいやってたんですよ、はい、なんでちょっと僕仙台まで柿小屋に行ったんですね。でその時はでかいんですよ貝が、はい、一個一個が。その代わりにやって開けたらちっちゃいのなんかこんぐらいの、もうだからね俺40個ぐらい食ったよ、食べ放題で、まあ割と時間制限なしみたいなところもね、多いんですよね、柿小屋ね。そうだからね、それに比べたら俺ここに来てそれをイメージしてたの、はいはい、で来て食べたら、うん、いやどれ開けてもプリプリの大きい未生姜柿が出てくるんですよ。ありがとうございます。これすげえ未生姜柿すげえ。これは生放送しないとと思って、お願いしましたですね。何でも食いついちゃうからね、ちょっと今日ね、ヒントもそうなったわけですよね。まあ、そんなわけで今焼いてるわけですが、これ焼き時間どのぐらいなんですか。はい、だいたい3分から5分ですね。あ、おそんなもんなんだ、はい、どうですか今もう時間的には。もうそろそろでございます。そろそろですか。半分早く焼けちゃうんだ、はい、焼けちゃいますね。これ初書きなんで。そう、なんならね、さっきも伺っちゃいましたが、はい、これ焼かないと食えないんですかこれ。いえ、実ははい生食用でございます。ああ、なんと生食用なんですよ、この柿は。ただ保健所さん認められてまして、はい、必ず加熱してから焼けと、はい、何かあったら提供してくださいと。なるほど、いうことなので、じゃあ今日は生で、はい、君っちょに行ってもらおうかなね。ちょっと待って、俺それ勇気いるわ。大丈夫なのかな。いや大丈夫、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 そのぐらい新鮮。俺もだからもう、はい、なんかしっかり焼かなきゃなと思ったんだけど、かえってもう汁が出始めたらもう OK ぐらい。そうですね、はい、そうだからもう今これ我々食べ頃なんですよ。だからちょっと一回ちょっとみんなで食うと問題があるんで、行、はい、ってくださいよ。行ってください。じゃあ君島さん、どうやって食べるの。はい、食べ方教えてもらっていいですか。初めてだからちょっと、ま、教えてください。どうしたらいい。これつけた方がいい。はい、軍手をつけてください。軍手をはめます。はい、はい、汁、お白は長い、はい、軍手を、はい、はい、軍手、そう、こうやって殻がね、開くやつとね、開くものと開かないものがありまして、これ開いてない、はい、開いてきたか、開いて、こちら開いてきた、これ開いてるんですね、はい、はい、開いてきたら大体大丈夫だと思うんですけど、はい、はい、もうね汁出たら OK、 汁出たらそうですよね、へえ、うん、はい、ほらもうこう、ほら、お、これをこう開けると、ほら、おお、ね、これこれプリプリ、これね、どのぐらい大きいかってね、ほんとね、殻の大きさでは想像できないぐらいでかいです。はい、なんかまた綺麗に剥きましたね。いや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 、ありがとうございます。さすがですね、タノさん。どうやって食べるのこれ。もうこのままいきます。このままいきます。このままいきます。あの、醤油とか、うん、ポン酢はもう邪道と言いますか。邪道です。ええ、あのね、ほんとこれ食ったら思ったけど、この海の味を、海の塩味、しっかりしてます、これ。はい、軍手で食べてる。だったか、はい、はい、ありがとうございます。さあ、生まれて初めての、どうぞ、君島大輔君は生まれて初めて焼き牡蠣を食べる。おお、俺初、俺牡蠣ってフライでしか食ったことないから、ほら、どうぞ。さあ、これこのまま食べて、さあ、行っていただきましょう、はい、一口でいっていいの、このお箸で食べますか。食べます。じゃあちょっとお箸、何そんな行儀何俺結構ビジュアル系だからさ、うん、あ、まあね、なんだよそれ。さあ、行っていただきましょう。じゃあ、熱いので気をつけてください。はい、え、うまい。もう、うまいでしょ。うまいでしょ。うん。ねえ、俺もカメラ持ってんの嫌だからさ、もういい？すごい柔らかい。プリプリしてる。そんなわけで、俺も食べていいですか。はい、どうぞ。これね、あの、開いてないやつの開け方ってあるんですよね。はい、で、あ、これなんていう道具ですか、これ。はい、オイスターナイフです。オイスターナイフ、はい、オイスターナイフ、こいつで殻を開けると。そうですね、これ広げとくといいみたいですね。これがやってんのみんな見て、布巾と軍手とこれを貸してくれるんで、はい、この焼いたものを熱いから、あの、軍手でね取っていただいて、トングを使っていただいて、あ、トング使ってもいいですね、はい、あ、トング使うべきですよね。あ、いえいえ、一個ずつみんなトングもあるんですから、はい、なのに俺使わなかったっていう今ね、この下のとこからこう線が入ってるね、はい、このところですよね、開け口ってね、はい、すごい、あっち、僕が教わったのはこの辺に、はい、必ず貝柱があるんですよ、右上に、はいはい、
はい、でここをガシャガシャってガシャってやるとパカッと、これがねあっちありますか。いや大丈夫です、やってみたいと思います。これあのこの番組1時間あるんですよ、なんであんまり焦らない方がいいんですよ。あ1時間、まあっという間ですからね。んまだ15分ふう、俺これ今日は難しいぞ大丈夫、15分やってるのにもうなんか第半分ぐらい来ちゃったみたいになってるけど違う違う、大丈夫、これからこれからパーティーだから柿パーティーですからこれ難しいね。でもこれさ、こういうのをまずね、一般の人はこうなんだっていうのを見てもらわないとね、はい、大丈夫、俺カメラ向けようか。あうん、いいよ、大丈夫大丈夫。あ俺こうこれ口が分かんない今日俺。大丈夫、これで勝手に、あ開かないやつもあるのか。はい、そうそうそう、もうあダメだ、強引に行きます。場所がやってもらいましょうよ。やってもらえますか、プロに、はい、いえいえ、はい、僕プロじゃないんですけど、はい、あすげえ、あ上手、いいいい、そんな簡単に開いちゃうんだ。簡単に開くんです。いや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 、上手ですね。はい皆さん、これね、あ貝柱これくっついてるんですかね。はい、下のはついてます、ね、下ついてるんですよね、はい、だからちょっとこうね切っていただいて、はい、いただいて、おおいい感じで取れました。おおでかいんだね。これさ、ほんとやっぱ俺も走りすぎだって分かるでしょ、うん、なんかね、分かるでしょ、この体の厚さからいくと口につける危険な感じですじゃあいただいてみたいと思います、はい、どうぞ。未生ガキ、あ見せ方うまいね。うーん、あこれうん、あの柿の焼きと醤油とポン酢は必ずあるんですよね、はいはい、でその理由は、はい、味に飽きてきたりとか、味と塩味が薄いんですよ、はい、ところがここのこの未生柿ってすんごい味が濃いんです。確かに、うん、で海のそうそうそう、この塩分、うんうん、海の味がするよね、すんごいしっかりしてるの、はい、うん、でこれ食べたやつは、はい、この横にある缶にぶん投げるというですね、ぶん投げるいっぱい、はい、こっちいいよそっち汚す必要ないからこっちこっちでいいよね、はい、そうこれが初めはうるさいんですよ、初めはうるさいのだけど食べ続けると、うん、どんどん静かになる、ねそれだけ缶がたまってくるってことか、殻がね、たまってくるってこと。まあそんな、うん、未生柿、この魅力にハマった理由ってあるんですか。ああそこを言っていただくと、いや、もう食べていただいて、はい、っていうところで、はい、お分かりだと思うんですけど、はい、本当にあの、はい、美味しい、美味しい、それを、まあ、本当に伝えたいっていうだけですね、うん、そう、これね、はい、あの海のあるところで、はい、割と柿小屋やってるとこ多いんですけど、まさかこのナスで、そうですね、柿小屋で、はい、あのこんな美味しい柿が食えると思わなかったんですよ。はい、ありがとうございます。ほら、開けられたじゃん。開けられた。こういう、こういう感じ。はい、見える？見える。映ってる映ってる。こんな感じです、中身。はい、これはね、はい、あの愛媛の未生湾っていうところなんですね。そうですね。はい。はい、あのさっきもちょっと話伺ったんですけど、どんな湾なんですか、そこは。はい。何もない湾です。はい。それが何もないわ、それが柿を、はい、美味しい柿を育てる条件の一つでして、はいはい、周りに民家がないもんですから、はいはい、生活排水がまず、あ、なるほど、川に、川と海に流れ込まない、はい、っていうところが一番だと思います。それが条件なんですか、生柿用になる理由って。そうですね、あの生食用と焼き用とって分かれるじゃないですか、はい、これ時々電圧がね、なんか大丈夫なんですか、ブーンって言うんですけどね、はい、へー、はい、これはそうすると未生湾の牡蠣はすべて生食用で今出てます、ね、ということなんですね、はいはい、だから僕はこれを貝か牡蠣を今開けて食っても、はい、全然当たらない、当たらない、はい、へー、だから、ね、贅沢なんですよ、生食用の牡蠣を焼いて食ってるっていうのはすごく贅沢なんですよ、ね、これはうまいっすね、うん、ありがとうございます、はい、僕ちなみにこの間食べた時ポン酢醤油何にもつかないんです、ずっと20個以上食いましたけど、そうこれあのね、あの 料金体制も多分みんな気になると思うんですけど、はい、それいきますか、そうどれこれ、これまあそこにもあるんですけど、それはのり飲み物なんで、あの
まずあれですよね、食べ放題があるんですよね、はい、ね、食べ放題ございます、はい、食べ放題は、はい、まず1時間2500円、2500円プラスちょっとあの炭代を200円かかっちゃいますね、はいはいはい、これ皆さんね、炭ね1時間十分持ちますからね、はい、はい、これ200円払って、はい、で食べ放題2500円、はい、1時間食べ放題、そうですね、いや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 十分ですこれ1時間かよと思いながら来たの、実はいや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 、食ったら1時間でもういいやと思って、はいはい、大きさがすごいもんね。でも90分もあるんですよね。あります。90分コース、90分コース、はいはい、90分コース3600円でございます、はいはい、3600円、はい、3600円、まだ誰一人としていません90分はいないですね、はい、1時間で十分だと思います、はい、でもね、ゆっくりやりたい人はもう、ね、そうですね、90分食べ放題お酒と一緒に、はい、で、足んなくなったらそこからはもう追加で、はい、購入してっていうね、はい、やってもらっていいかなと、はい、多分かき小屋来たことない人はどういうあのシステムなのって思うと思うんですよ、はい、ね、で、あの、まあ、基本はこの、ね、食べるこの今撮ってるこの場所の外に別な販売所が、はい、販売所があります、直売所があるんですよ、はい、直売所ではないか、販売所、販売所があるんです、はい、で、そこで、まあ、例えば食べ放題じゃない場合、はいはい、どんなものがあるんですか、はい、通常ですね、はい、サザエですとか、はい、あとは四国でしか取れない、はい、ヒオウギ貝、ヒオウギ貝という貝がありまして、ホタテによく似てるんですけど、はいはい、うん、この間僕いただいたあれですね、はいはい、あちらが結構人気ですね、はい、はい、これ食べないとあれですね、あ、ダメですね、焼けてきちゃう、焼けながら、いや食べながらいきますか、はい、これもう大丈夫ですよね、大丈夫です、自分前から焼いてますね、大丈夫です、これも大丈夫ですか、はい、大丈夫です、もうみんな汁出てるから、これも大丈夫ですね、これちょいちょいだから食べながら話しましょうよ、みんなでもうあれですか、田野さんはかなり食ってますか、はい、食べてます、もう毎日食ってる感じですか、毎日食べてます、味品質チェックしてるんで、いやいやいや、あ、そうですよね、はい、それ重要ですもんね、はい、すげえ、すげえな、ちょっと焼きすぎたぐらいですねこれね、焼きすぎとかあんの、焼きすぎるとこう殻、うん、にへばりついちゃうんだよね、あ、そういうこと、そうそうそう、プリプリじゃなくなっちゃう、でもね、これこれ、うわすげえなこれ、うん、大丈夫こんな静かに食ってて、うん、あのね、カニと言ってたら静かになるよね、はい、うまい、大体本当静かですね、皆さん食べてる時、うん、本当にガタンガタンって貝を、うん、捨てる音だけですね、うん、醤油、これ醤油とかつけてもいいですか、はい、あ、やってみてもいいですよ、ええ、そのポン酢と醤油があります、ポン酢と醤油ありますんで、ちょっとこれかき小屋あるあるで、あの家から調味料持ち込み OK っていう店とかがある話を聞くんですよ、はい、ここ OK なんですか、 OK です、な、調味料、へえ、おすすめとかあったんですか、ね、バターを持ち込んだりとか、 はい、あとはあの食べるラー油を持ち込む人とか、あ、そういういろんな人がいるらしいんですよ、食べるラー油、食べるラー油、へえ、あのマヨネーズとかね、はい、ああマヨネーズはなんか分かる、うん、いるんですよ、じゃあそれも自宅から持ち込みなら OK、 はい OK です、まあ、一応取り揃えてはおりますが、ありますよね、はい、そう、実は直売じゃない、売店、あの売り場の方に、はい、受付になっている売り場の方に実はバターとかもあるんですね、あります、はい、で、何でしたっけ、何以外でしたっけ、さっき言ってたヒオウギ貝、ヒオウギ貝、はい、あれって、はい、バターとか入れても美味しいですよね、多分ね、美味しいですね、ホタテっぽいね、はい、あれ本当ね、ホタテっぽいの本当に、うん、そうですね、小ぶりのホタテって感じ、はい、うん、これバターとか合うね、これね、合うよ、合うよ、はい、かける、うん、大丈夫、開いたから俺食べるね、うん、いやこれほんとね、うん、止まんなくなります、醤油つけたらつけたらやっぱり、うん、やっぱ生がいいかもこれ、なんか下手に そのままの方が絶対的に味は、うん、そうですね、うん、もうこれだけのしっかりした味がついてるってことは、うん、このままの方がいいです、おすすめです、食べ比べって思ったけど、はい、やっぱまんまの方がこれ美味しい、はい、すごい、そうなんです、ちょっとそれも焼きすぎちゃった、そうですね、感じですね、すみません、いえいえ全然僕らはくちゃべってるから、うん、うまっ、あれですけど、あ、硬いな、うわ、うん、このお汁もまたね美味しいんですよでもこの牡蠣に出会ったっていうのは、はい、どこで出会ったんですか、以前あの、うん、大田原の道の駅で試合にやってまして、うん、はいはい、その時に、うん、あの祭事をやって、はいはい、何回か年にやってまして、はいはい、その時に2月に取り入れた業者さんがたまたまですね、はい、それで出会って、待ってください、大田原の道の駅、はい、っていうとあの与一の里、そうです、
まあ、マジっすか。はい、あの、なんだっけ、ちょっとなんか、なんか、うん、あの、なんとか体操とか歌ってるお姉さんが、あ、そうですね、はい、ちょこちょこ来てた、はい、毎年外、あ、その日に外で歌ってましたよ、僕。はい、あ、そうですか。この人も歌ってたんですよ。ミュージシャンなんで、はい、こう見えてミュージシャンなんですよ。いやいやいや、こう見えてって何、ビジュアル系なんですよ。毎年行ってますよ。あ、そうですか、うん、へえ、応援に。いや、これ多分見てる方のは結構な割合で、あの、店長さんにを見かけてた人いっぱいいますよ。あ、いえいえ。ねえ、あ、店長さんはどこの出身ですかって随所さんが。大田原です。超地元です。はい、はい、なるほどね。はい、そうですよね、うん、それはだって道の駅の店長やってたんですよね。なんで、あ、もうでもこの牡蠣に惚れたってことですか。そうですね、もうその道の駅やってらんねえぞと。はい、やって。でもこれってあの、あれですか、はい、仕入れんのに、はい、単純に送ってくれよって送ってもらえるもんじゃないですよね。それを何度か交渉に行きまして、やっぱり現地に、現地に、はい、ああ、なるほど、はい、へえ。車で行ったもんですから、はい、向こうの社長さんも、うん、はい、いや、気合入ってんなと。途中からやっぱり14時間ぶっ続けで行きました、ね、どこだと、はい、ぐらいの勢いで。そうですね、感じだったんで、はい、いや、でもこれに惚れる理由は分かります、はい、うん、はい、正直某柿屋さんがあの、ね、ここら辺にもいくつかできてますよね。はい、ね、僕もそこ行ったことありますけど、ええ、いや、僕は正直ここの焼き柿はびっくりしました。これは紹介しないとと思って、ありがとうございます。ね、直談判しまして、いやいや、ぜひぜひと。ありがとうございます。最初はね、僕らの出会いはね、はい、とある居酒屋で居酒屋そう、ただ知り合いが柿小屋やってんだよみたいにああ、そうなんだって言うんで名刺もらって、ああ、じゃあ行ってみっか今度ぐらいにで来たのね、はい、そう、せっかくだからかき小屋やってるからちょっと家族に行こうよっつって行って来て、でそれまで全然来たもしなかった。でかき見たらちっちゃいじゃんなんだよね、はい、なんだよ味噌かきなんてと思って焼いて、うん、開けたらびっくり、わっ、なんでこんな大きいの入ってるのっていうね。で食べてまたびっくり、うんうん、もう仙台のかき小屋で経験してるからこれ食べないとね。そうですね、ダメですね。仙台のカキ小屋知ってたから、まさかね、ここまでしっかりしたカキがね出てくると思わず、これがナスで食べられるならみんなに来てもらわなきゃと思って、はい、確かに、そうだからね、これ見てるみんなね、うん、絶対来て、生きてーって随所さん言ってますね。随所さん来てください、ぜひ、ね、お願いします。そう、ただね、みんな早く来ないと、早く来ないと食べられなくなるんですよね。はい、はいはい、なぜでしょう。あっち、ここの、はい、営業日が、はい、僕はあのネットの、 あのブログとかでも、もう、はい、あのチラシ貼り出してるんですけど、なぜか期限があるんですね。期限あります、はい、いつまでですか。4月の20日です。はい、そんなわけで皆さん4月の20日までに来ないと、はい、これが食べられないんです。はい、あれは何ですか、シーズンかなんかなんですか。いや、シーズンと言いますか、はい、契約って感じですか。そうですね。一番はここの契約の問題ですね、はい、あ、なるほど、リアルな。それはね、だからね、みんな早く来ないと。でもみんながいっぱい来れば、はい、伸びる、伸びるかもしれない。いや、伸びない、伸びないですかね。じゃあもう本当に期間限定で、期間限定ですよ、期間限定です。そう、うん、はい、行くしかないんだ、うん、はい、いや、あ、うまい。それさ、ゴミ箱真ん中置くね。こういう考えあります。うまい、ありがとうございます。全然生でいけるから、はい、ちょっともう汁出たらもういっていくれた方がいいぐらいプリプリしてます、はい、うんうん、これね、ぜひね、皆さん来てください。メガネマロさん、村さんも見てるじゃん、東京から。ああ、ガンガン行ってるし、そう、番組にならなくなりますね、これね。だってどんどん焼けてっちゃうと思うんですか。これね、あの2500円は僕はこれは安いと思います。ハニーさん、で1時間でしょ、どれだけ食えるかってやりますよね、絶対、はい、みんなね、やりますね。あの、最高食った人ってどのぐらい食ってるんですか。はい、本当に驚いたなって人は、はい、痩せこけたカップルが来まして、はい、うん、124個いくらね、マジっすか。いや、本当にすごかったです。それはあのー、いやー、びっくりしました。痩せてんのに、痩せてんですよ。
あのうちの義理の兄貴がですね、はい、今度あの挑戦する気でいるからね、はい、かなり食いますからね。いや勘弁してください。これでもあのみんな思うのは2500円でこうどのぐらい食ったら元取れるのとかって思うと思うんですけど、はい、これもし言えるんだったら、はい、どのぐらい食べたら元取れるの。いやもう20個いかれたら終わりです。あなるほど、そうなんだ、はい、じゃあ俺この間行きました。完全に赤字じゃないですか。赤字です。ただ、うん、本当に知ってもらいたい、うんうんうん、これは本当ね気持ちだけです。一度食べてほしいですね、はいはいはい、ぜひぜひ皆さん来てください。まだね番組半分だからここで一回ねこの君島大輔くんっていう、はい、ね田野さん初めて会ったでしょ、どんな歌を歌うか聞いてみたくないですか。あ聞いてみたいです、はい、そんなわけでちょっと今日は君島大輔さんが最近新曲を作って、はいはい、で新曲をなんか公開したらしいんですよ。ありがとうございます、はい、映像で、ねはい、だからそれをちょっと皆さんにも聞いていただこうかなと思います。ありがとうございます。1曲挟んでる間に僕らは牡蠣をガンガン食いながら田野さんだけが君一の曲を、そんなわけで、紹介してください。じゃあはいね、先週も直させていただいて、はい、アメリカンビアバーレッツっていう那須、はい、あの那須塩原市にあるバーでライブやらさせていただいたんですけど、はいまあ、そこであの初露目、初お披露目、初露目、初お披露目させていただいた、じゃあ、はい、夢のかけらっていう歌を、はい、いいんだよね、はい、どうぞ。特別だとか、そう
はい、というわけで、うん、聞いていただきました君島大輔さんで柿が美味しいっていう曲ですね。え柿のかけらですか。夢のかけらです。あ、夢のかけらね。はい、いい曲でした。ありがとう。全然聞いてないでしょ、ね、本当に俺たちねこのちっちゃい、ね、はい、絵の中で見てたからね、はい、あの君ちゃんの曲ね、あれ いい曲だったな本当、うん、靴だよ絶対。まあまあそんなわけでですね、あ、これねもういける感じですね、はい、あのだけど食べてるとねこれ番組は進まない、進まないね、はい、まあ、でもそうそうそう、これさせっかくだからさ映像はもう一回みんなに見せたいよね。何この柿のさ、ああはいはい、ね、あの俺ら食ってる絵しか見せてないじゃん、このね、そしてかなり食ってるっていう、ね、そう、開けますか、これあいいですね、開けた絵を見せておきたいですね、写真撮りますか、この開けた絵を、あ、いいですね、上手ですね、いい、上手ですね、これ見てください、これ皆さん、これ僕写真撮ります、はい撮りました、いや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 、これうまいですよ、これ絶対うまい、これはうまいですよ、それ絶対いい、いい感じ、これ切れてないよね、あ、切れてないです、切れてないし、あ、上手になったね、オイスターナイフオイスターナイフの使い方上手になったんじゃない、ちょっとあれ切れねえな、はい、あれじゃない今度オイスターナイフって曲聞いたんじゃないよちょっと勝手集中させて、あれ切れないな、大丈夫、もうそのままグッていっちゃった、これ、あ、いい感じですね、上手だね、はい、でかいよね、これでかい、でかいよ、だってほら顔に比べてごらん、ほら顔が隠れちゃうでしょ、ほら取り方の問題じゃない、うん、うん、キビチョでも生の方がちょっと苦手そうだったね、うん、どうですか、ちょっと生苦手かも、焼かれてるといいけど、あ、うん、いや美味しいです、これ皆さんね、今のうちですよ、ほんと期間限定なので4月20日までだから、俺がなぜ今日これ放送したかっていうと4月20日までだからなんですよ要はですよね、そうそう、だから早めにやってみんなに来てもらった方が絶対ここの柿の良さ分かるから、ぜひね、急遽だったんですね本当にね、はい、この間の日曜日ぐらい僕顔出してね、はい、火曜日やりましょうって、分かりました、お願いします、すげえすぐ決まったんだけどそう、そんなわけで皆さんぜひ来てください。で、よかったらですね、あ、その話は後にしよう、何、田野さんが、田野さんがどんな人かっていうのを掘り下げていこうかと、ほうほう、いえいえいえ、多分ね、随所さん気になってるんですよ、いやいや、まずですね、うん、どうですか、彼女とかはいるんですか、いるんです、あ、お、彼女ですか奥さん、はい、あ、お、ご結婚されてるんですね、はい、あ、そっか、いやじゃあ全世界ですね、8000、いやいやいや全然いないですよ、8000億人の、いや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 、タロファンの皆さんに申し訳ないです、もう一人もいないです、はい、あ、ワッキーさんが一口じゃ食べられないって書いてるね、でかいよ本当に、うん、いやそうなんだ、田野さん、ね、田野さんはね、お婿さんでね、はい、そんな話どうでもいいんですけどね、片身の狭い、そうそう、向こうで片身の狭い、でもね、こういう魅力あるものにね、はい、勝負かけられるって俺ちょっとかっこいいなと思うんですよ、いえいえ、うん、この後っていうのはどっかで食べられるとかそういうのは決まってんですか、またちょっと驚きのところ、驚きの、あ、マジっすか、決まってんだ、はい、いや決まりそう、そう、あ、それちょっとまた、はい、そこを取材して、はい、そうですねぜひちょっと、こんなとこでみたいな、食いたいだけじゃないからね、口実か、違う違う違う、でも食いたいだけじゃなくてちゃんと宣伝したいの、はい、そうだよね、そう、ありがとうございます、この俺もこの未生姜をみんなに知ってほしい、はい、うん、すげえでかいのが今焼かれてんだけどそれは俺は気になってしょうがないところがあるんだけどそう、これちょっともういけますね、それもういければいけますか、はい、これかなりでかいですよこれかなりでかいですよね、でも中は半分、半分ですかねこれこれどうなんだろうね、これこれだからさ、さっきのナイフとか比較するとほら、ナイフと同じぐらいだよ、ね、もうナイフよりちょっとでかいぐらい、ナイフ、うん、ナイフと一緒ぐらいだね、うん、あ、これでもでかいよ、これ中でかいよね、これでかいでかい、うわ
わぁわぁ田野さんうまい。あ、でかいな。わぁでかい。これはこれやばいっす。これじゃあ、はい、君ちょっと持って、はい、はい、どうぞ。俺がいただきます。おぉ、これはあれですよ。これ俺言っていいですか。田野さん言っちゃったらこれ怒るところですけどね。いや、僕は全然、うん、あ、じゃあ俺がっつって言ったら怒るところですけどこれじゃあカモさん行きますか。はい、行きます。おぉ、ちょっと焼きすぎちゃった感じですかね。このね、端の方がね、焦げついちゃうんだよね。じゃあこれ僕行ってみたいと思います、はい、あ、これちょっともったいないね。グルメ番組ですね、もうグルメ番組ですよ。あの、どっかのエロ選手よりねどっかのエロ選手は音だけでしたからね。ほれおぉ、アップすぎない俺これ行ってみたいと思います。これ一口じゃいけないよ、やっぱり。どうですか。うまうん、あ、うん、あのね、生だとほらクリーミーとかって言うけど、これ焼いてもね、全然そのクリーミーさと、焼いた方が旨味が凝縮されるっていうの、牡蠣の本当の味、香りが強くなるっていうかね、めちゃくちゃうまいです、うん、うまい。で、これはおいしい。すごいです。まだ焼いてますからね。はい、戻ります。はい、でね、今日は俺ね、全くね番組冒頭に言うの忘れてるけど、うん、メールテーマっていうのもあるんですよ。はい、あの今何分動いてやんだ。今ね、もう44分なんだけど。あ、いや、そう、先週決めたメールテーマがあって、うん、なんだっけ、覚えてない。花粉症対策っていうの全くこの活動関係ない。うん、先週はね、放送できるかどうか分かんないって言ってたんで。まあそうだよね、うん、で、はいはい、あの、それでメールを募集したんです。来ました。ついでに、牡蠣小屋に質問とかあったら、うん、みんな送ってって言ったんで、うんうん、ちょっとね、メール来てるんで紹介したいと思います。はい、パールキッズルータンから。お、ルータン。はい、こんばんなす。こんばんなす。ルータンも花粉症で鼻が詰まっています。あら。花粉症対策は花粉除けのメガネをかけたり、薬を飲んだりしています。ね、お母さんも鼻がかゆいといつも言ってて、靴の中に、ん、カバンの中にだ、カバンの中にいつもナザールを持ち歩いています。ナザール、ナザールって何？天秤かな。鼻がか、鼻にこうシュッシュッってやるね、。パールキッズの告知お願いしますということで。またか。3月の27日日曜日、高根沢町チョックラホール。キスにちゃってますね。13時から。昨日は宮城で行った。いちごロックフェスを今年は栃木で行います。毎年いろんな方と絆をつないできました。今年も私たちと絆をつなぎに来てくださいということで、3月の27日日曜日、高根沢町のチョックラホールにて開催ということですね。あ、いけねえな、はい、これ3月27日なんだっけ。まあまあ、そんなわけでパールキッズがチョックラホールにやってくる。なるほど、ぜひ皆さん来てください。牡蠣小屋にも来てください。お願いしますはい、というわけでルータンありがとうね。ルータン、ごめんね、食べたばっかで。ルータンからね、俺先月ね、あの、先月2月っていうとバレンタインじゃないですか。はい、ルータンからバレンタインにチョコもらった、はいはい、あれ俺今年もらってねえの。そう、君っちょにはなかったなぜならバレンタインに合わせて放送やったのが、うん、ジュダムールだったんですよ。はいはい、ジュダムールのみんなに来ました。ショックだな、なんかだからね、あの、ルータン、すげえ豪華なお菓子が送られてくるらしいよあの、あ、バカな大人たちが大人の本気が大人の本気が送られてくると思う。楽しみ待っててね。もうほら、来週はホワイトデー。ああ、そっか、あとですから ね、うん、なのでちょっと紹介しとこうね。そしてもう一つ届いております。あ、石巻支店さんから来てますね。あ、柿の話には触れてないですね、この人も鴨さん、今夜は花粉症対策ですが、鼻うがいはいかがでしょうか。やってみてください。鼻うがいって何。鼻の中にこう水入れてやるやつ。そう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 。やったことある。あるある。痛くないの、あれ。なんかね、ごめん、食べてる、うん、こう、俺はこう手にさ、うん、こうすくってこう鼻でザッ吸って、うん、でここ通るんだよね、うん、空気の通りをこうに、うん、水を通して、うん、この何、中の汚れをこう流して、うん、口からベーって出すみたいな、あ、そういう感じ。あ、口に出すんだ。そうそう、ベーって鼻から入れたやつ口に。そうそう、繋がってるじゃん。え、なんか汚いね。
だからさ、そこちょっと待って、ね、でそれで、ね、こう花粉とかさ、いろいろこうハウスダストとかここに溜まるから、奥にそれを一回流すっていう、そ飲み込んだりしない、飲み込んだらダメでしょあ、そうなんだっていうね、はい、鼻うがいっていうの、あ、なんかね、花粉を飛ばさない杉もできたらしいですから、山に植えれば杉花粉はなくなりますが、何十年後には克服されるでしょう、ということで、そんな情報もいただきました、石巻支店さんからですね。まあ、僕誰だか知ってますけどね。鼻の花粉症の人はさ、今なんかすごい鼻栓があるらしいんですよ。何？知ってる？知らないです。なんかね、鼻みたいな形のが2個あって、でそれが本当にちっちゃいワイヤーでこうつながってるんですよ。で鼻に入れるとそれが中にこうグワッと入るのね。こういう感じの状態でこう鼻の中に入るんですよ。でそうするとそれが鼻水を吸うらしいんですよ、これ自体が。ティッシュみたいに吸い続けてくれるらしいです。だからタラーっていう鼻水にはそれをつけとくとずっと吸い続けてくれるから、垂れてこない。そして花粉が中に入らないようにそれが吸着してくれるらしいです。でなんか入れるから怖いじゃないですか、でもここに見えないぐらいのワイヤーだから、ここにこうつながって出てるらしいんですよ。そういうのがあるらしいんです。それが今東急ハンズで売れてるらしいです。あらなんか何年か前ね、はい、顔にスプレーしてこう、花粉がなんかつかないみたいな。それ今年 CM やってる。俺なんかそれ買ったことあるよ。聞いた？なんかよくわかんない。よくわかんなかったけど、鼻マスクって言ってる。メガネさんそうだ。鼻マスクって書いてあった確か。随所さんが、あ、カモンさんの幸せな顔とか書いてありますね。花粉症対策。柿と関係ないし、柿と関係ないのかな。関係ないね。柿って、はい、なんかありましたよね、効能みたいなの。確か柿って漢方薬にも使われるんですよ確か。へえ。そして魔化とか、なんて言うんですか、ブーンって言いました。僕の耳の中ではブーンって言いました、ね、精力剤あに、ね、ですよね、なりますよね、はい、そうだから多分抵抗力上げるって意味では柿っていいと思うんですよ。タウリンがものすごくタウリン、そうそうそう、あ、そうだ、はい、だから、今日は元気ですね、元気ですね、これね、夜はもう、夜はもう、もう何の話だもう男ばっかりで何の話だっていうね。あ、お子さん何人かいらっしゃるんですか。はい、3人です。あ、3人、はい、じゃあ増えちゃうかもしれない。じゃあ4人、いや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 、この4月20日を迎える頃には4人目が、いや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 、こういう番組なんですよエロ選手のことバカにしてたけど案外こんな感じなんですよ。ここまで開かなかったことないけど。いやでも ね、実はここも実は、ね、テレビとかでも紹介されてるんですよ実は、ね、はい、僕ね、売り場の方では福島テレビの方の、ね、サインを見たんですよ。一番最初は福島テレビさんだったんですか。そうですね。 あれテレビだからね、あれ映像映ってましたもんね。はい、おすごいね。何分放送されたんでしたっけ。5分弱ですね。はい、結構この番組1時間やってますからね。いやいや、あれはすいません。この後 YouTube にアーカイブも、ね、アップされますからね。はい、ね、でその後土地放送さんが何回来たって言ってましたっけ。はい、来たのは1回で、かき声に関して2回。あ、2回紹介されて、はい、来た時誰がレポーターだったんですか。クックマン。あ、まさにエロ選手が。懐かしいですね、はい、うちの番組でもうちの最初、ね、そうラジオ局でやってたんですよ、ね、ましたもんね。そのマサはね、はい、あんな、ね、エロ選手になるからね。いやいや、元からエロかったけどさ。そう、クックマンもね、来て、うん、食べてたんですか。クックマン食べました。あ、美味しいって言ってました。ええ、うん、クックマンが OK ならもう終わってからも、はい、食ってました。食べてました。はい、迷惑ですね。いやいやいや、これ柿もったいないね。これ焦げちゃうね。焦げちゃってますよねこれね。はい、これやばいやばい、これもやばい、ね、これ外して、はい、熱いなね。そうそう、ちょっと生で残しちゃってるけどごめんなさい。いやいや、すいません。あ、生のね、ちょっと焼いたいじゃん。生はちょっと苦手かも俺。あ、そう、うん、あっちぜひねみんなには来てほしいんだけど、ちょっとねメールがあとは来てるかどうかチェックします。お、来てますね。誰、いいね、誰でしょうね。お、石巻支店さん。あ、さっき俺が課金この人も触れてないですねって言ったせいか、うん、急遽送ってきてくれました。生放送の醍醐味ですね。そうですね、生放送の醍醐味ですね。課金といえば松島や石巻さんも美味しいです。ぜひ東北にも来てくだしいということでね。宣伝か。はい、石巻支店さんですから名前もね。はい、
でもね、石巻支店さん声、うん、めっちゃあの知ってる人だから言うけど近いから食べに来てください。あの本当あの交通費かけていくのを考えたらこんな近くで食べられるんだから、 そうだね、その交通費でこれ食った方がいいよね。そうそうそう、ぜひね柿どんどん食べてってあの随所さんが心配してます。焦げちゃうからどんどん食べてっていうね、食べてますからね本当に。この人不安できたくせに結構食ってますからね。本当美味しい。今度ねだから4月20日まではここでしっかりやってるということで、はい、であの実はチラシの方には、11時から18時までとなってるんですね、はい、だから皆さん平日あの昼間しか食べられないのかなって思ってるんですけど、はい、朗報なんですねこれね、はい、朗報なんです、はい、朗報、はい、どうなってるんですか今。6時以降は、はい、駐車場も本当は違う、はい、両サイドの駐車場に止めないと、はい、止めないとダメなんですね、いけないんですが、はい、6時以降のお客様は前に、はい、かき小屋の前に、はい、止めてゆっくりいただけると、はい、いうことになったと、はいはい、あと予約も可能だっていう予約も可能だったんですけど、はい、これ大体夜何時までは予約可能なんですかね。今までですと10時くらいまでいた方が、はい、あのなまあ、僕もよく知ってる方ですけどね、はいあの。ということなので、はいまあ、1時間食べ放題とすると、まあ、8時ぐらいに入って、はい、1時間あ 9時まで、9時に入って、はい、最終までっていうような感じだと、はい、そのぐらいはいけると。そうですね。まあ、なんなら、はい、食べ放題プラス、はい、あとは飲み物とかをどんどん持ち込んだり、ねはい、ちょっと食べたいもの買ってきたいっていう感じもいいですよね。はい、あの全然お酒もいけますので皆さん。お酒も売ってますからね、はいはい、あのどんどん皆さん来ていただいて楽しんでいただければと思います、はい、今日チャットすごいね。チャットすごいですよ。メガネマロさんが夏に新潟で生牡蠣食べたくらいで姿行きたいな。うん、わかんないです。何言ってるか姿焼きってこと。姿焼きってことか。あ、そのまま姿焼きって言い方してるってことか。あのメガネマロさんぜひ来てください。あの那須の撮影のついでにでも寄って食べていくといいですよ、うんうんね、めっちゃうまいですよ。多分メガネマロさんは好きだと思う。だって好きそうだもん。メガネマロさん知ってるけど多分好きだと思う、ね、これいいね今日、うん、いい番組だ ねこれだからさ、ただいつも10時からやってるから10時からと思ってる人もいるかもしれないんだよね、うん、まあね。そうで一応今日はね、あとあのまあ、実際今日はね、はい、あの予約もなかったので、うんうん、開けていただいて放送させていただいております。はい、であのせっかくなので、うん、この映像を見てね来る方結構いると思うんですよ、はい、で待つなんか今日今待つのこれやだやだバカじゃないの。この人バカですよね多分ね。いやバカですよ言ってくるの。違うせっかくだから、うんね、あのジュダムールっていう、はい、知ってますよね多分ね、あのバーがあるじゃないですか。あそこからもこの番組実は毎月1回放送してるんですよ、でそこであそこにちょっとあのまああんまりこういう言い方すると怒られるんであれですけど、ちょっとおかしなバーテンさんいるじゃないですか。あの人がいつもあの今月のカクテルっていうのやるんですよ、はい、で作ったやつをあのさらにちょっとあの頭のおかしい先輩がいるんですけどあのすごい人がいるんですけど、あのドンがいるんですけどね、はい、でそのドンがあのじゃあこれいっぱいいつもなら、5000万円のところじゃあなんて言ったらいくらみたいなのやるんですよ。あ、でよくあるやつ、いつもね、はい、20元だとか、ペソとか、はい、わけわかんないこと言って、はい、結局誰も頼んでないんですけど、よかったら、はい、なんか、はい、サービスやんないですか。大丈夫ですよ、はい、やります。ナスウェーブを見てきたと、はい、と言ってくれたら、何かどうするありますか。イワシの丸干しを。あ、マジっすか。つけちゃいます。あ、イワシの丸干し。イワシの丸干し。はい。あれ何匹あるんですかあれは。1匹。3匹つけてます。3匹ついてましたよねあれね、はい。それで通常500円で売ってるんですけど、そちらをプレゼント。わあ、イエー。あの柿はちゃんとお金食べて出して食べて。すいません。あのいや絶対だってその価値がある。まあその価値あるもんね。うん、でもあのイワシのは。はい。あれはどこで作ってるやつですか。あれは愛知県産なんですけど。愛知県産なんですか、はい、あれも、はい、へえ、あれは愛知県なんだ。愛知県なんです。へえ、はい、あのね実はホッケとかもあるんですよ、はい、あったね、はい、そう、うん、すげえメニュー見たけど、そう、うまそうなんですよ。うまいです。
俺食べ放題しちゃったから柿ばっかり食っちゃいましたけど、うん、案外ねゆっくり食べんだったらああいうものをいろいろ買ってきて焼いて食べる、はい、すごくいいと思うんで、であのぜひだから来ていただければ、なんと特典がつきましたので、はい、ナスエゾを見て見たと言って来ていただければ、うん、イワシの何でしたっけ、丸干しを、はい、3匹500円分相当がついてくるということで、はい、ぜひ、皆さん来てください。お願いします。場所はナスガーデンアウトレット内のバス専用駐車場内に今テントが立っておりますので、入って正面から入ってくると若干右には見にくいんですよね、うん、はい、で駐車場を1回ぐるっと回るとアウトレット全部一周してきてくださいそうすると見つかりますんで、あのおすすめは今新しくセブンイレブンとかね、はい、できたサイトがあるんですけど、うん、そっちにも駐車場があるのでそっち止めてくると多分来やすいかなと思います、うんうんうん、あの入ってすぐの駐車場だと結構な距離歩くんですよね、はいはい、なのでぜひねセブンイレブン側に駐車場がありますのでそちら止めてきていただけるとすごくこう来やすいと思います。はい、で帰りね、あのたこ焼き買ってくる人もいるしね、そこでそう、そこはだからあそこちょうどなんかね、カレー屋とかもいろいろあるんで、はいはい、だけどそこですぐ入っちゃダメですからねこっちに来てから、ね、こっちまで来てくれないと ね、はい、ね、そうそう、ぜひぜひ皆さんお試しに来ていただきたいと思います。お願いします。多分うちの家族もまた行きたいって言ってるんですよ。ありがとうございます、はい、また伺わせていただきます、はい、よろしくお願いします。はい、もうメール来てないかな。どう俺ね、もう今日の目的ね終了したんですよ。食べたから、うん、あのね特典をつけてもらおうと思ってああそう、この流れをどっかで作ろうと思ってた。だからさっき、あ、もう少し後にしようと思って。なるほどそうそうそう、あ、メール来てないですね。じゃあもういい、ね、待って、メールその他には来てたのかな。来てないよね。焼き直したけど大丈夫かな。大丈夫だと思いますよ。はい、まあそんなわけでこれから柿小屋さん、あ、ほら豪華プレゼントってみんな喜んでる。おう、うん、ワキさん、メガネマさんも柿大好き。ワキさんパチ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 言ってますよ。あ、ワキさんが豪華プレゼントって言ってるのか。あと随翔さんとメガネマロさんも拍手してますので、ぜひ皆さん来ていただいて、で YouTube この後はあのアップしますので、 YouTube を見たという方もですね、あのナスウェブを見たって言っていただければ、はい、うんうん、あのプレゼント付きで食べます、はい、食べれますので、ぜひ。であと伝えたいのが、食べ放題しかないのっていう方もいると思います。お、これ一カゴ1キロでしたっけ、はい、はい、1キロ販売もやってるんですね、うん、はい、1キロが1980円でございます。なるほど、はい、あの実はチラシがね、はい、あの食べ放題の値段と間違ってるんですね、はい、あれだからバッテンになってるんで、はい、僕の、 あのブログ見てもらうと分かるんですけど、はい、1キロ1980円で買うこともできるので、はい、それと合わせていろんなものをね、はい、買っていろんなものを食べていただいてもいいかなと思います、はい、いや今日は本当に美味しい牡蠣をありがとうございました。ありがとうございます、愛媛さんの未生牡蠣、はい、これ皆さん覚えておいた方がいいですからね、あのこれからなかなかお目にかかることもないと思うんですけど、あの牡蠣かって思ってもらうと本当に美味しい牡蠣ですから、はい、ぜひ皆さん来てください。今日本当にありがとうございました。ありがとうございました。店長の田野さんでした。ありがとうございました、はい、それでは牡蠣小屋、網元さんからお送りしました。鴨雄三の優しい一言、いろいろですねこの場所の問題もありますので番組はしっかりとこれで終わりにしたいと思いますので、お別れは君ちゃんの曲さっき聴いてもらったんで、はい、せっかくなので、はい、セブンノーツさんのね、の曲を聴いていただいてお別れしたいなと思います、はい、ちょっとねこれね記念撮影したいんですよ。あの後でブログとかにもアップできるように田野さんとね我々で、じゃあいきますよ、記念撮影撮ります。はい、チーズ、はい、 OK でございま す, あ り, いますありがとうございました。皆さん来てね、よろしく。それではお別れはね、来てもらってね、はい、田野さんね、え、田野さんに会えますからね、来れば。いえいえ、イワシの丸干しが待ってます、ね、皆さんよろしく。それではお別れはセブンノーツさんの曲で、なんだっけ、何、マイメモリーズゴーバイ、ゴーバイでお別れしたいと思います。それではこの後も来てる皆さん、素敵な夜をぜひ柿小屋に来てね。バイバイ。 ありがとうございます。Thank you.
My memories go back.